さあ、こんなことしてる時間はない。さっさと入れてもらう。チームメイトの自覚できたのか。俺は戦力になる。部に入る理由なんてそれだけで十分だ。さすが王さ。でもどうすんだろう。俺たち二人で2対2の勝負を挑んで勝ったら入れてもらう。一緒に戦えば嫌でも仲間っぽく見えるだろう。手っ取り早い。先輩相手にかよ。負けたらどうすんだ。負けねえよ、俺がいる。マジかこいつ。キャプテン、勝負させてください。俺たち対先輩たちとで。せーの、ちゃんと協力して戦えるって証明します。負けたらどんなペナルティでも受けます。ちょうどいいや。お前らの他に2人、1年が入る予定なんだ。そいつらと3対3で試合やってもらおうか。毎年新入部員が入ってすぐ、雰囲気見るためにやってるゲームだ。田中、お前当日日向たちの方に入ってくれ。で、お前らが負けた時だけど、少なくとも俺たち3年がいる間、影山にセッターはやらせない。なんだよ、自分ばっかペナルティあるから怒ってんのか。でもお前、別にセッターじゃなくったってすぐレギュラー取って活躍できるんじゃねえの。それにセッターよりスパイカーの方がかっこいいじゃん。てめえ、セッターはチームの司令塔だぞ。試合中一番多くボールに触れるのがセッターだぞ。支配者っぽくて一番かっこいいだろうが。お前、でっかい試合生で見たことあるか。テレビで映す角度じゃ分かりづらいけど、コートのエンド側から見んだよ。そうするとセッターの超ハイエトスがよく分かるんだよ。コートの端から端までギュンって敵のブロックの目の前をボールが過ぎて、おい、それ本当に打てんのかって思うんだけど、トスの先にはスパイカーが飛んでてよ、打つんだよドカーンっつって。確かにスパイカーはかっこいいけど、敵のブロックを欺いてスパイカーの前の壁を切り開く、難しくてかっこよくて面白いのがセッターだ。お前がセッターやりたいのはよくわかった。おい、土曜までにお前のクソレシーブなんとかするぞ。クソ、まあ体育館は使えないけども。明日も朝練は7時からですよね。朝5時。遅刻すんなよ。おめえだよ。なあ日向、明日の朝から俺がトスあげたろっか。本当にですか。俺これでもカラス戸の正セッターだぞ。スパイクの練習したいんだろ。ああはい、俺スパイク大好きで、決まると気持ちいいし何よりかっこいいし。ずいぶんスパイクに思い入れがあるんだな。はい、中学の時はセッターどころか3年になるまで俺しか部員いなくて、いつもバスケ部の友達にあげてもらってました。部活引退した後も1年生とかママさんとか女子のセッターとかいろんな人にあげてもらってたけど、どんなに仲が良くて友達でも本当のチームメイトになれるわけじゃなかったから。だから高校行ったらどんなセッターいんのかなって。下手くそ。クソ。日向はなんでそんなに影山に張り合うの。俺ならできるだけ強いやつと争いたくないけどな。中学の試合、影山は何をやっても上手くて、背も俺よりずっとでかくて、とにかく強くて、目の前に立たれるのすっげえ嫌でした。だからその影山を倒してやろうと思ってカラスノに来たんですけど。つまり今んとこ日向の中で同年代最強の位置づけにあるのが影山ってことか。最強の敵だったならさ、今度は最強の味方じゃん。勝ちに必要だとは思わない。